皆さんこんにちは、アンナです。はい、今日はゆるっと Vlog を撮っていこうかなって思ってるんですけど、1日の今日の予定が本当に本当にゆるっとしてて、まあお家でご飯、朝昼兼用朝ごはんというかお昼ご飯とか食べて、で、カフェ行って編集しようかなと思っているので、まあ、カフェで気が済むまで編集して、で夜お家でまたゆるっと過ごそうかなという日なので、本当にかなりゆるっとした Vlog になるんですけど、よかったら最後まで見ていってください。この間お仕事で福岡に行ってきたんですけど、大好きな梅ヶ枝餅っていうの、これ見て、メイクが完成して準備が完成したのでカフェに向かっていきたいんですけど、バッグの中身紹介をしたいと思います。でカフェに行くときはもちろんパソコンも持ってくんですけど、パソコンと別に普通にちっちゃいバッグ持ってきます。マーク・ジェイコブスのバッグにケアベアつけて、ギャルちゃんな感じですこのバッグの中にいろいろ入れてるんですけど、まあ、もちろんまず財布ね、財布と、であとタンバリンズの香水、パフュームハンドクリーム、パフュームハンドクリームつけてますね。であと前髪邪魔になった時のためのキラキラピン、デジカメ、デジカメもよく入れてます。最近はドクター G の油取り紙、これ絶対バッグに入ってるでしょ。であとこの爪楊枝も必ず持ち歩いてます。あとカメラのバッテリー、カメラのバッテリーもめっちゃ重要。リップはラカのリップを持ち歩いてる、これだね、あのアッシュナッツっていうカラーのリップティントと、オイルグロス、ラカのこれで、あとサングラスもマルジェラとジェントルモンスターのサングラスも持ち歩いてバッグに入れてると、で最後に携帯、あとバッグに入れてないけど AirPods Max もう絶対に絶対に持ち歩いてる、持ち歩いてるっていうかもう首にかけたりしてるっていう感じなんだけど、これですね。でさ、みんなこれめっちゃケース何って思いません？そう、最近新しく iPhone ケースも変えたんですけど、かわいいでしょ。これはブルガっていう、ここに書いてあるんだけど、ブルガっていうブランドの iPhone ケースで、めちゃくちゃデザインいっぱいあったんですけど、私はこのピンクにしました。なんかさ、最近ちょっと前まですごい青ブルーとかの気分で、もちろん今も青っぽいの好きなんだけど、なんか今度はピンクとか紫とか、もうすぐ春だからかな、だからなんかそういうのが最近、ほら爪もピンクなんだけど、ちょっとピンクが好きでこのデザインにしました。可愛くないですか、このさ色味もそうだし、このマーブルっぽい感じもさ可愛いしさ、素材もサラサラなの、可愛い iPhone ケースにしたんですけど、ブルガっていうブランドはテイラー・スウィフトさんとか、あとルーシー・ヘイルさんとか、もうほんと大物セレブが愛用しているブランドです。テイラーのさデザインがこれだったらやばくない？お揃いだよ気になるよね、正直めちゃくちゃ お気に入り、派手だけどさ大人っぽくてさ目を引くよね。でブルガの iPhone ケースはめちゃくちゃ強くて、私めっちゃ携帯落とすのね、本当に携帯よく落としちゃうんだけど、このブルガのケースはそもそもまずここ底がね、画面よりこう下に出てるわけ、携帯ケースの方が、だからこうやって落としても携帯ケースが守ってくれるから画面が割れる心配はないから、私も保護フィルムとかつけてないから、もう iPhone そのまんまだから割れちゃったらめちゃくちゃ割れちゃうって感じなんだけど、今のとこ割れてないし、あとねここにねストラップもつけれるね、あれがあるのよ、ほら
これも意外と大事でさ、なんかストラップ、まあ、私さこうやってカメラにさストラップつけてたりするんだけど、ストラップをつけれたりもするから、例えばちょっと気分変えたいなって時はここでストラップつけることもできるっていうのもすごいいいなって思ったポイントと、あとさここのさボタンの押し心地大事な人いない？私さこのさ音量のところとかさロックのこのボタンの押し心地結構大事にしちゃう人なんだけど、これめっちゃいい。カチッってちゃんとねこう押してる感じがあるし、軽く押せるのすごい。でなんかここの押すところの生地も生地っていうのかな、なんか結構ギザギザしててすぐ見つけやすい、ちゃんとボコってしてるし、こっちもそうだね。すごい iPhone ケースの機能としてもとてもいいし、落としても大丈夫な信用度バッチリのものになってる上に、私はこれにしたけどデザインもめちゃくちゃいっぱいあるみたいだし、超さファッショナブルじゃない iPhone ケース。よかったらみんな私とこれお揃いにしましょう。でさ、さっきもさチラッと見せたけどさ、この AirPods Max のケースもお揃いにしたんです。デザイン可愛くない？あのずっと AirPods Max のケースをつけたいって思ってたんだけど、なかなかいいのに出会えなかったのと、なんかどこがいいんだろうみたいなのよくわかんなくて、結局つけずにいたらこうさ、マット、めちゃくちゃマットだからさ傷がつくのね、すごい。だってどうしようって思ってケースしたかったからこれにしたんだけど、見て今さ見てたけど付け外しもう超簡単だしさ、この iPhone ケースとお揃いにできるっていうのがめっちゃ良くないですか？え、もうめっちゃ可愛くない？しかもさこの耳が可愛いんだけど、ほらこれでさサングラスとかしたら完璧だよ、こういう感じ感じ、もう一気に海外セレブになれちゃう。でね、あの私は AirPods Max ヘッドホン派なんだけど、あ AirPods Pro のカチカチちっちゃい方、イヤホンの方のケースもめっちゃいっぱいあって、もちろんこのデザインもあったし、 iPhone ケースとお揃いでたくさんの種類から選べるから、それもぜひチェックしてみてほしいのと、聞いて、あのね私さパソコン使うじゃん、めっちゃ編集で、で MacBook のケースもあったの。だからね頼んだんだけどサイズミスっちゃって使えない。本当だったら3点セットだったのでさ明るいデザインだからさ編集もさたまになんかうわ疲れたってなるけど、これだったらやる気出るじゃん。やっぱり大事なのそういう小物をおしゃれにしていくっていうのは、私的にだからもう超テンション上がるって感じ。まあもちろん iPhone ケースと AirPods だけでも超十分だったんだけど、これねだからサイズもう一回頼み直して使おうと思うんですけど、これ見て下にもちゃんとこうやってついてるから、ちゃんと保護するケースにもなるし、おしゃれなスタイリッシュな MacBook に変身もできるっていう。で MacBook の、 あのケースも超いっぱい種類があったので、私もいろいろ見てみようと思うんですけど、気になった方いたらぜひ行ってみてください。はい、ってな感じでカフェに編集しに行きたいと思います。この可愛いアイテムたちと一緒に編集していきたいと思います。 Go!Protecting my peace for so long. A little too good now I'm solo. Watching reruns of the same shows. Almost every party I'm a no-show. Even with green lights I don't go. Never been sure, no I don't know. How does everybody else let go of their ego? Don't go out nearly as much as I should. Barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I.ということでお家に帰ってきました。編集を終えてお家に帰ってきたので、今日は夜ご飯をお家で作ろうと思うんですけど、なんかすごい白いね。最近は食べ過ぎているのでせいろ蒸しです。野菜とお肉のせいろ蒸しを作っていこうと思います。夜ご飯完成しました。美味しそう。もうねこのせいろ蒸しだけで本当にお腹いっぱいになるから、ちょっとダイエットとか調整日の日はいつもせいろ蒸しです。美味しそう。じゃあ食べましょうか。いただきます。
うちはこのアサヒポン酢、ポン酢は絶対これです。そしてこれも激推しです、ごまポン酢。これめちゃくちゃ美味しいよね。いただきます。お腹すいたよ。今日はナスが新メニューとして入っています。うん、ほらね、思ってた何倍も何倍も美味しいわ。美味しい？うん、最近ナスめっちゃ好きだから、それではゆっくり食べていきたいと思います。夜ご飯食べ終わったら絶対にだいたいソファーでこうやってダラダラしてます。はい、ということで昨日の夜見切れなかったスズメの戸締まりを見たいと思います。アマプラだからさ、購入してるやつだからさ、もう見切らないと見切れなくなっちゃう。そう、そう、その前に見て、ダンナッチの iPhone ケース紹介してください。ダンナッチの iPhone ケースも今日お昼に私が紹介したこのブルガの iPhone ケースなの。夫婦で使ってる。どう？これね、めっちゃ衝撃から守ってくれるね。ここ出っ張ってるじゃん。だからね、こうやって落としても絶対に割れないし、こっちからこうやってガンって落としても iPhone は割れないっていう。よくない？で、ここはね、これダンナッチのはこうツヤがある素材ですね。私のはマット。でもこれダンナッチと iPhone ケース、iPhone ケースっていうか iPhone のサイズが一緒だから、私のやつはダンナッチは使えないけど、ピンクだから。でもこっちは私も使えるから、気分によってダンナッチとこう交換して使いたいと思ってます。持ち心地いいよね。ちょっと分厚い。うん、分厚いかも。で、柄もマジでめちゃくちゃいっぱいあって、私あと3種類くらい欲しいのあるんだよね。で、なんかこの iPhone ケースとこの AirPods のケースをお揃いにするのがめっちゃ可愛いことに気づいてしまって、で、また新しいの買おうって思ったけど、マジでいろんな種類あるから、ぜひサイトを見てみてほしいです。私今日一日中こうやって見てた、編集の合間に。せーの、せーの、夫婦でも使ってます。持ち心地がよくない？なんか分かる？分かる。 iPhone ケースってさ、持ち心地重要じゃん、結構。あとさ、このカチカチ具合も私好きなの、ここボタンがね、押しやすい。押しやすいよね、大事じゃない？分かる。私もやった、それ昼。でもストラップつけれる。そう、それも言った。私もあ、ストラップつけれると思って。スズメの戸締まり見ます。はい、ということでお風呂もスキンケアも終わって、さっきまでちょっと YouTube 見てて、もうあとは寝るだけという感じでございます。まあ、今日はとにかくダンナッチ以外に誰にも会わず編集してマイペースに過ごした一日だったなと思います。もちろんこうびっしりスケジュールが詰まってることにやりがいを感じる時もあるし、それですごい達成感のあるお仕事だったりとか、テンションが上がったりエネルギーチャージできるお仕事もたくさんあるんですけど、こうマイペースに取り組める一日、編集も一応お仕事の一環だけど、自分のやりたい量とやりたい時間で調整できたりとか、誰にも縛られることなくマイペースに過ごす時間ってたまには必要なんじゃないかなと私は思っているので、今日はそんな一日だったので、またリセットできた一日でした。今日ね、紹介したこの iPhone ケースとイヤホンケース、あとサイズは合わなかったけどパソコンケースのこのケースたちなんだけど、これブルガっていうねブランドなんですけど、何回も言ったけど本当にデザインがたくさんたくさんあって、こうやってさ組み合わせであるように、だいたいこの一つの柄に対してこういろんなあのケースがあったので、めちゃくちゃ迷うと思うけど、サイトでバーって見てると絶対1個はタイプなのがあると
思います。私ももう今日ずっとサイト見てて、ああもうこれ買おうこれ買おうっていうのはなんか目星つけたけど、たくさんありすぎて、ああどれにしようって思ったし、ダンナッチも結構メンズが使えるようなデザインもたくさんあったから、ああこれいいねこれかっこいいねとか2人でサイトを見ていろいろ悩んだりしたので、みんなもぜひサイトを見てみてください。でなんと今回ブルガさんにクーポンコードを出していただきました。この動画最後まで見た人はいい情報をゲットできたね。なんとクーポンコードを出していただけたので、この動画見て迷った子はぜひこの後概要欄に飛んでクーポンコードチェックして URL に飛んで、ぜひね、私と旦那ちみたいに旦那さんとか彼氏彼女とか、あとお友達ともねお揃いにしても可愛いと思うので、ぜひお揃いでゲットしてもいいと思うし、 iPhone ケースってさ、私お洋服と一緒でおしゃれの一環みたいなところもあるかなって思ってるから、やっぱり常に触ってるものだし、お洋服と同じくらい見えるものでもあると思うから、なんか気分によってとか、あとその日のファッションによってとか、何個持っててもいいものだと思うので、ちょっと気分変えたいなっていうことか、ぜひぜひチェックしてみてください。私とお揃いにしてくれてもいいですよ。携帯とイヤホンと Mac ケース、パソコンのケースが同じデザインのやつで買えるのってなかなかないと思うので、ぜひこの機会にクーポンコードを使って皆さんゲットしてみてください。はい、ってな感じで今日も一日お疲れ様でした。私ももう少しゆっくりしたら出たいと思います。また来週、バイバイ。I could do better.